り、テイクオーバーによる銃撃などが行われ、2名の方が被害に病院まで運ばれました。近年増加する台風、豪雨に伴う災害や、花災害による救助の場面など、各園からの救助を行い、日本が行われるデジタル技術を朝から検討しています。名古屋市の防災は、あらゆる災害を防止、技術的に
以上で消防訓練を終了します。国旗奉納各部隊気をつけ。ご来賓の皆様がお越しいただきそうなんですよ。電車が足らなかったんですよ。予想に来た時に1時だったんですけど、離れてこれってなくて、このステップなんです。総合フレーズとも開催しております。総合フレーズとは、充実の経営のプランので、追いかけやすいことや、総合との設置をしております。その他にも、スタッフランニングに参加して、中心で公約総合の着用ができたら、安全なのがあります。その他、オープンカードももらえます。また、自民党大会の試着体験など、シリーズなお品物も楽しめるイベントを開催しております。ぜひ、ご覧ください。12時からは、イベントステージにて、名古屋市消防団プロさんとして、消防団員モンゴルの PR に活躍しているアイドルグループ、デラのキングさんが、12時45分からは、離れの消防団会、PSS のルービーキャラバンのコラボイベントを行います。皆様のお越しをお待ちしております皆様にお願いがございます。お車のご移動をお願いいたします。会場の運転は17時です。至急お車のご移動をお願いいたします。また、通常通関に駐車されたお客様も至急お車のご移動をお願いいたします。山の上にそうですね。